どうしたの？足が痛くて歩けないの。大変。ちょっと見せて。おい、またおせっかいかよ。痛っ。あ、ごめん、痛かった。捻挫してるわ。これじゃ歩けないね。犬夜叉。なんだよ。おぶってあげて。なんで俺が。文句言わないの。お家どこ？このお兄ちゃんが運んでくれるって。うん。うちはどこ？この道を東に行けば。東ね。犬夜叉、お願い。めんどくせえな。ほらよ。ありがとう。うちここ。足大丈夫？うん。あのね、お願いがあるの。何？母ちゃんに遠くまで行ってたことを内緒にしてほしいんだ。わかった。内緒にしておく。ありがとう。お姉ちゃんたち、家の中で休んでいって。なんだ？そんなこと内緒にする必要ねえんじゃねえのか？お母さん、心配させたくないんじゃない？じゃねえんじゃねえか。
お邪魔します。あ、小枝、お客さんかい？うん、足を怪我して歩けないで困っていたら、うちまで連れてきてもらえたんだ。それはそれは、ありがとうございました。母ちゃん、寝てなきゃダメだ。すみません、こんな格好で。大丈夫ですよ、私たちもう帰りますから。もう帰るのか？じゃあ、お邪魔しました。あ、おい、なんだよ。なんだよ、なんで押すんだよ。具合が悪いのに気を使わせちゃまずいでしょう。そうか？そりゃあんたはすぐに治るかもしれないけど。ごめんなさい。いいのよ、小枝ちゃん。それより、お母さんどうしたの？月ぐらい原因不明の熱が続いてて、お医者さんにはお金がないから見てもらうことができなくて。なんとか治す方法はないの？この間、薬売りのおじさんに、あの高い山の上に薬草が生えてると教えてもらったんだ。それで薬草を取りに行ったんだけど、動けなくなって。それであそこにいたんだ。わかった。じゃあ、お姉ちゃんが取りに行ってあげる。 おい、本当？うん、嘘なんか言わないよ。ありがとう、お姉ちゃん。ありがとう、お兄ちゃん。おう、じゃあ行こっか。ありがとう、お姉ちゃん。ありがとう、お兄ちゃん。ねえ、どこ行く？
風穴！